ありがとうございました。初めてちゃんと喋ったんですけど、やっぱりちゃんとしてる方だなと思いました。人によって、その人に会った自分でおしゃべりできる人っていうのは優しい人だからだと思います。優しい人だから喋れるときは喋るし、面白いときは面白いことをやってくれるいい先輩だなと思いました。私の人生、芸人としての、あ、これでいいんだっていうあり方を教えてくれた、方だと思います。ありがとう、デンさん。こんにちは。女の中で一番面白い女、内田スペシャルハートミンです。本日は、呪術つなぎ、寿司飲み、シャープ5、ということです。わかりますかね？わかりますかね？はい。ということで、呪術つなぎ、寿司飲みとは、ホストが寿司飲みしたいゲストを指名し、お酒を飲みながらトーク。ゲストは次回、ホストとなって、誰と飲み会大会を指名し、呪術つなぎ形式で差し飲みをします。ということですね。ふむふむ。あとですね、ポッドキャストというのもやっておりまして、Spotify、Apple Podcast、Amazon Music で音声版コンテンツを配信中。ぜひお好きな時間にお聞きください。ということで、これまでの呪術つなぎの紹介をしていきます。まず、二人静かのカリコルさんから始まり、江戸マリーの角井に回り、江戸マリーの角井が菅ちゃん最高ナンバーワンにつなぎ、菅ちゃん最高ナンバーワンがコカドケンタロウにつなぎ、コカドケンタロウが内田スペシャルハータミンにつなぎました。コカドケンタロウとの会、あんまり回ってないなぁ、と思ってるでしょう。私も思ってます。でも、コカドケンタロウはすごくいい人だったので、また会いたいです。コカドケンタロウ、また会いしょびましょうね。ということで、本日のゲストを紹介いたします。今回、ホストの私が指名したのは、この方、お姫様抱っこ専門家の方です。どうぞ。どうも、お姫様抱っこ専門家の、メス太郎です。お願いします。嬉しい、お姫様抱っこ専門家のメス太郎さんが来てくださいましたね。よろしくお願いします。はい。なぜお姫様抱っこを始めたきっかけなのか言わんでしょ。お前、すごかったよ、なんか。噛み方とか。はい。すごかったよ、お前の。最初。はい。全然、なんかちゃんとできてないじゃんよ。ちゃんとやんないとダメだろ、こういうの。教育やめて！ということで。はい。今回ホストを私が示したのは、リンダからインフィニティ、デンさんです。お願いします。ジョーカー。いたたまれないです。いたたまれなかったですか？申し訳ないですけども。いえいえ。なぜ私がデンさん指名したのか。なんだよ。だってもう、しょっちゅうさ、はい。合ってるじゃん。合ってるっていうかまあ。回さないで。あ、そうか。ごめん。つい回しちゃう癖出ちゃうんだ。俺すぐ回しちゃう。今日私がホストなんで。そうか。はい。お前がホスト。姫だ。俺はお姫様な。お姫様。うん。不安だわ、こいつの回し、俺マジで。私今日はね、呪術つなぎ差し飲み、誤解ってますけど、今日で終わらせようと思って。はい？はい。今日でもう企画変えちゃおうかなと思ってるんで。どういう企画にするんですか？宇宙スペシャルハータミンの、この人、負けさせちゃおう。そうなんですね。したいんですよね。なんか飲み屋とお前のテンションって全く合わないんだね、やっぱな。はい。すっごいよ、なんか。アウェイですよね。声だけすっごい抜けるよ、お前。はい。なぜ、私がデンさん指名したかというと、芸人で私を一番初めに見つけた人はデンさんなんですよ。そうなの？そうなんですよ。養成所の時に。はいはい。MC をしてくださって、あ、僕らがね、はい、デンさんは私の面白さに一番に気づいてた。気づいてた。はい。どんな、え、いや俺ね、それなんか言うけどさ、はい、あんま覚えてないんだよね。え、そこ合わせてもらわないと困るわ。カット、ここから全部カットで。いや全然そんな変なこと言ってないから。それね、どんな絡みをしたんだって。養成所の最初の、はい、どういう絡みだった俺たちの。出会い。はい、出会いは養成所のライブの MC をリンダカラーさんがしてくださって、うん、でもその時にはデンさんは、もう私のこと面白いって気づいてたっていう感覚なんですけど、はい、気づいてませんでしたか？いや、気づいてんだろうけど、はい、最初の絡みとか覚えてないんだよ。もうなんか、もう仲良かった。いや、そうなんですよ。
たイメージだよな。私もだから覚えてないんですよね、最初の絡みとかは。覚えてないけど、でも、あのね、違うんですよね。なんかかかり方、自分のかかり方が違った感じがします、デンジさんには。だから、うん、あ、この人なら、身を委ねて大丈夫だって思ってくれたってことな。そうそうそう、そう。それはありがたい。なんか結構、養成所の時は、なんかドルフィンフィンさんとかジグロポッカさんとか。そうだね。そう。あの辺もやってたろ。そうなんです。で、一回、あの、ゼンモンキーさんが MC してくださった時があって、その時はもうなんか私が回さなきゃみたいな気持ちになって。あ、お前が回さないと、これ不安だと。はい。不安だわと思って。なるほどな。はい。ちょっともうめっちゃ気遣ったりとかしたんですけど、やっぱデンさんの時は、ああ、この人笑かしたいっていうふうに思いました。ああ、まあ、俺が見つけたからな、お前のことをな。いや、そうなんですよね。いや、ほんとそうなんですよ。ここが、だから、何の関係かあんま分かってないんだ、みんな。うん。分かってないんだ。分かってないんじゃない、うん、だって。関係性分かんないだろ、はい、だって。関係性は本当に、あの、見つけた人と、ダイヤ、みたいな。そうだな。ダイヤモンドを見つけた人。そうだな。はい、拾ったな、俺がな。はい、で、こうみんなにな、あ、見つけたぞってな。ダイヤモンド見つけたよって言って、みんながな、それで面白がってくれてる。そうです。それやってくれた人です。そうだな。それは確かに。そうなんです。うん、で、まあ、これまでの、それで、なしだな。なし。いるお前、こんなずっと読みながら、お前、回し、はい。これあれでしょ、だって、はい。めちゃくちゃフリーな感じでいいんだよね、だって。あ、そっか。そうだ、なんかお前、なんか。MC 使用して、口数も少ないし、回そうとして。いいんだよ、別に。いつものお前で。はい。な？ちょうだい！リンスインシャンプーポッチャマ。調子悪いね。調子悪いですね。調子悪い。やだ、もうやめてください。ということで、料理、お酒を注文しましょう。すごいね、お前。カンペ丸見えじゃん。じゃあ頼もうか。はい。じゃあな。それ普通の、だからもう誰もいないと思って喋ればいいんだからさ。わかりました。な？コカドさんのも俺ちょっと見たよ、お前の。ありがとうございます。うん。かかってたな。かかってた。コカドさんがうまく、あの、私をこう、乗らせないように、はい、こうやってやるから、私は乗りそうになったら、ああ。ああ、繰り返しで。コカドさんやりづらかった。でも優しいだろ。優しかったです。全然やりづらいとかっていうよりなんか。ちゃんと喋らせようとしてる、この人と思って。いや、それ分かってん、やっぱ。上手なんですよ、コカドさん。手だれだからさ。すごい。はい、何飲む？私はパイナップル酒で。なんか、好きなの？なんか。はい。パイナップル酒？はい、パイナップルのソーダ割りにします。じゃあ、俺も一緒のにしようかな。あ、ありがたい。一緒のにしよう、じゃあ。はい。食べ物も。食べときます？え、お腹減ってる？あの、はい。減ってます。減ってなさそうじゃん。減ってますか？いや、なんかつまみがあればな。そうですね。なんかがっつり別に食べなくて。そうだな。がっつりいいから、じゃあ、サーロインステーキ行こうか。がっつりーん！あ、エコーかけてくれてる。ありがたい、カラオケ屋さんだね。もうやだやだ。ちょっと変えよう。キャラ。な、言っただろ。間違えた。普通でいいんだから。じゃあ、パイナップル酒のソーダ割りを、ソーダ割りですか？あ、パイナップル、ソーダ割り？はい、パイナップル酒のソーダ割り一つ。うん。あと、ウーロンハイを一つ。はい。ありがとうございます。あとは。あとは、いぶりがっこのポテトサラダ。うん。鮮魚のカルパッチョ。とかにしとく？はい。一旦お願いします。それで。神回にしたい。じゃあ、どうしようか。神回にするために。何が神回になるかちょっと考えようよ。はい。うん、これからやっぱデンさんって売れまくるじゃないですか。うん、俺はありえないぐらい売れるね。そうなのよ。うん、だから、デンさんが売れた後に、切り抜かれましょうか。うん、ああ、ここの切り抜きで、うん、だからタイムカプセル的に。そう。あ、いいね。はい。それ何なのその中身は。タイムカプセル。これ切り抜かれたら、バズんじゃねえか。あ、いや、パイナップル酒飲まんのかい！これはでも逆バズりかも。俺正直。ちょっと待って、分かった、やめるわ。デンさん回してください。え？なんか多分違った。私が違う？なんか回すの嫌だ。嫌でしたね。でも私ホストだから回させてもらっていいですか？いいけど、全然だからさ。ありがとうございます。じゃあ乾杯する？はい。なんかあるんでしょ？ジュズーって。ジュズーっていうの？はい。一番面白いね。面白いんですよ。それが一番面白い。せーの。ブッチュチュー。あ、ちょっと待って、もう一回やろう。ちゃんとやろう。これは社長見てるし。
せーの、ジュズー、ね、うん。あ、美味しい。美味しいね。はい。アーダニーは、だ俺ね、あんまり、まあちょっと小柄さんのやつ見て、はい、お前の出身すら知らなかったからね、俺。あ、そうなんですね。全く知らない。あの、デンさんと私ちゃんと喋ったことないですもん。一回もないかもしれない。はい。だからちょっとオフですよね、今。オフというか別に、ちゃんと話せる機会だったから、俺は今日は結構楽しみにしてたのよ。はい、本当ですか？うん。うちだとあんまちゃんと話したことないから。デンさんと遊んだこともないですもんね。ご飯を、ライブ終わりとかにご飯連れてってもらったことあるけど。でも、ろくに喋ってないもんな。本当にそうです。だってずっと乾杯をなんか6分ぐらいやるとか、ですもんね。そうだな。はい。だから知らないもん、こういう関係とかも、そんなだから知らないの俺は。はい。ずっとセッションばっかり、ね。そうだな。誰と仲いいの最近は。信子。あの信子。青の青の。青の信子やっぱ。はい。青の信子ばっかといいの青の信子か、豚姫。え、誰ですか？え、豚姫。甘いやつ。ああ青の信子、豚姫。ああ、うん。あとネタダメ出しメガネ。よって、これは怖いんじゃない、ね、あネタダメ出しメガネくん。もしかしてさ、はい、坊主あれ誰だそれ。小竹正義感。ああ、ネタダメ出しされんだ、小竹に。うんうんうん、小竹と仲いいの？はい、仲いいですよ。唯一私のことを怒る先輩ですね。え？内田なんて怒っちゃダメなのにな。はい。こいつ自由にやらせるのが一番いいのにな。でも俺の同期ばっかで、青野信子でしょ？そうです。ネタダメなしメガネくん。はい。これ同期だから俺。そうですよ。で、デンさんでしょ？だから27期さんでしょ？うん、4。24期。最高。結構仲いいんだ。仲いいです、24期の人。あとは、あと、ハゲメガネ、目飛び出しおじさん。大崎。やばいよ、お前、このクイズ。あとあと怒られるのも大崎さんに。ごめんなさい。大崎さんも結構先生的な存在ですね。大崎さんはお笑いの先輩です。のぶこは、人間の先輩。てか友達。友達だろうね。はい、舐めてます、普通に。信子のことは。信子と豚姫のことは。豚姫やばいんじゃない、はい、豚姫、うん。でも、はい、そうですね。デンさんは誰と仲いいですか？いや、俺はだってやっぱ、赤頬骨さんとかさ。赤頬骨？うん。もしかしてそれ、うん、松本明子。ダメだね、ここは。これはダメですね。ごめんなさい。ごめんなさい、ごめんなさい、ごめんなさい、ごめんなさい。はい、すがちゃん最高ナンバーワンさんですね。ただ、初めてじゃない？多分15分くらいになるよ、俺たちの。丸々行かれて。ごめんなさい。お前、ダメだっつったろ。すいません、すいません。そう、これね、怒られたんですよね、小竹さんにも。先輩の名前出すの、お前目やって言われて。いや、俺はだから、はい、ハータミン、いや、今、でも今結構、はい、あれだろ？いろんなの出てるでしょ、深夜の蜂蜜とかな。いや、主に深夜蜂蜜のみですけどね、私なんか深夜の蜂蜜と、うん、あと、ダイナマイトバンバンジー。ダイナマイトバンバンジー、はい、え、その中華番組そんな中華番組あんの？あ、ありがとうございます。美味しそう。お、やった、お札どき。ありがとうございます。嬉しい。ちょっと食レポして。いいんですか？うん、あ、ありがとうございます。あ、見てください、これ。あ、ハータミンね。今後、ハータミンはきっとロケにね、たくさん行くと思うんで、はい、こういうのね、ちゃんとできてもらえたらだよね。うわぁ、バニラアイスみたいですね。まずは1個ダメですね。うん、ポテトサラダなんですよね。あ、食べ物食べてしまった。まずは1個ダメです。こっからまだ巻き返せますからね。彼女のポテンシャルはこんなもんじゃない。じゃあ、いただいてみたいと思います。いただいてみたいと思います。はい、どうですか、カメラの前で。二つ目、肘ついてます。これダメですね。ほら、見てください。食レポとして。なんかついてきました。なんかついてきましたと言っております。座椅子。のようですね。4つ、4点もあります。で、まずは、頑張れ。こっから巻き返せ。はい。あ、見てください、これ。何ですか？枕カバーですかね。いらぬ情報を。ね、ちょっとここ、足しびれたし、これが、ここで当たって申し訳ない。頑張ってください。まだ続いてますよ。はい、最後まで行って。はい。一旦じゃあこれ置きますね。これをこうして。はい、あ、はい。一回別に。いただきます。食べてもらって言うと。あ、うん。本当ですか。
あのですね。はい。いぶりがっこの燻製の風味が、ポテトサラダに、はいはい、ついて、ポテトサラダも燻製のような風味。ほうほう。もう本当に、チーズに近いものですね。しっかりいや、だいたい。お前さ、すっごい食べ物食べ物で例えるじゃん。うん、すごいよ、お前。ちょっと待って、もう、かかっちゃった。かかっちゃダメだろ、そんなのさ。ほら、また会話できないじゃん。さっきね、せっかくできてたのに。そうなんだよ。ああいうことやんないといけないんだからさ。ごめんなさい。はい、会話しよう。じゃあ、蜂蜜の話戻そうか。はい。な。チアの蜂蜜ね。うん。ベンさんもね、蜂蜜の一個前のやつ出てたじゃないですか。ですね、ウケメンという番組、まだ僕らが二人の時に出てたんですけど、はい、まあ、同じようなやつあれだけど、はい、まあ、いわゆる若手のユニット番組みたいなね。うん、なんか、シアの蜂蜜は、うんうん、若手芸人が、選ばれたり選ばれなかったり、うん、ランダムで出れる感じなんですけど、はいはいはい、ウケメンはもう固定メンバーだったじゃないですか。うん、最初に、多分500組ぐらいいたのから11位ぐらいまで絞られて、うん、それオーディションで？そう、オーディションで。あ、で、そっから SNS の投票で6組まで絞られるのよ。で、6組で2年ぐらいやったのかな、結局。え、2年もやったんですか？2年ぐらいやったな。すごー。2年はやったと思うな。すごいですね。でも大変だろ、結構。投票が？いやいや、まあ、それもあるし。そうですね。大変っていうか、なんかその、気持ちの持ちようというものがありましたよね。ねえ、茶化してないで。茶化してないで。気持ちの。目で茶化してる。気持ちの持ちようって何なんだって。ね、目で茶化さないで。ごめん、分かった分かった。ごめんな。いいか、いいか。茶化してるつもりないんだけど。分かってますよ。すいません。大変だろうなと思って、今がさ、結構。はい。なんか、投票制になって、まあ、いわゆるもう、人気。いや、本当にそう。人気がないとな、なかなか難しいしな。そうなんですよ。大変大変。そっか、デンさんは、うん、私デンさんに割と作られた人間なんですよ。いや、まあそうか。はい、深夜の蜂蜜で、うん、あの吉本の9番台レトロの中村俊さんと、うんうんうん、シャープ3とかかな、初めてご一緒させてもらった会議で、うん、すごいいい感じのセッション。いや見たよ。そう、それ俺見た見た。あれって気づいたでしょ？うん。俺が教えたやつだって。俺はあれ気づいた。俺かと思ったもん。お前見てて。いけ、なんか応援、でも、ちょっと応援、親心みたいな気持ちあるな、お前らは特に。嬉しい、嬉しいです。もう、頑張ってほしいなっていう。とにかく、親心ですよね。嬉しいです。なんかでも、うん、結構、デンさん、デンさんとずっとやってたやつが、なその場で、やって出たんで、あれでもデンさんいなかったら私できてなかったと思います、あれ。僕がカメラ向かってて。はい。プリンって、美味しいけど、うん、安いのの方が私は好きです。いやいや、それは俺が一週間前に言ったやつだろ。それじゃねえよ、お前。すいません。俺が教えたってことだろ、はい、そうです。いや、それありがたいよ、そんな風に言ってもらえるのはな。いや、本当にそうだ。まあまあ実力だけどな、お前の。あそこはやっぱ即興だろ、だって。はい。ずっと戦いだもんな。ずっと即興でした。でもあれ、すっごい楽しくて。いや、楽しいだろうな。そうなんです。私とデンさんよくあれをやるじゃないですか。やるな。しょっちゅうやるな。だからやっぱ、オフの時に、どれだけ先輩とか、同期とか、後輩とかと、鍛えれるかっていうのが、本番で活かされるのかっていうのを学びましたね。語尾小さ。こいつ真面目な話あんましたことないから、語尾小さ。不安そう。いや、だから俺は、内田に結構前から言ってんだけど、うん、内田はやっぱ気使えるしさ、はい、なんかいろんなの気にしすぎるからさ、そう、やっぱテレビで、例えばひな壇みたいなさ、いわゆるこう、いっぱいいるメンバーの中で、いや、こいつ、本来のフォームとは違うところで戦ってるわけじゃん。はい、で、俺が結構前から言ってるけど、内田はもう一人で完結してるから、一人で SNS とかやった方がいいんじゃないとか言って、まあ一回もやってないよな、痛たたたー。鼓膜が痛いなー。そうなんですよ。めんどくさいんですよ。単純にな。はい。まあまあ、そりゃな。まあでも、デンさん、めっちゃ頑張ってますもんね、SNS。なんか全世界に向けてやってません？俺全世界に向けてやってる。やっぱ世界行きてえじゃん。でも世界行きたいのはわかるけどさ、なんか
キー、いないいないバーって、なんかキーでいないいないバーってやって、なんかこうやって、こうやってキョロキョロして、なんかそしたらまた違うとこからデンさん出てくるみたいな、なんか、あれ、何あれ世界ってあれなの？いやいや違う、まあ、一回まだ、一回その、その計画はちょっとまだ、あの、後々話すけど。はい。いや、だってマイアンツさんとかは、なんか、まさかのとこでバズってるじゃないですか。パプリカ切って、こうやってやって。マイアンツさんすごいな。いや、デュアリパになんかやられてましたよ。リツイートで。世界の。めっちゃすごい歌手。でもさ、あれ狙ってやってないじゃん。狙ってやってない。どうなってくんだろうな、あれ。狙ってやってない場合ってな。狙えないよな、だって。はい。だから、なんか、この間、別の野菜切って、なんか乗せ、なんか、同じことやってたけど、面白くなった。そう、狙いすぎた。狙いすぎて。でも多分、マエンさんも自分で気づいたのか、それは、あの、ストーリーに載せてました。ああ、なるほど。一時消してた。ああ、やっぱり。うん。いや、世界目指したいよな。世界。いや、かっこいい。行きたいよ。本当に行きたいよ、俺は。結構。いや、なんか、ゆくゆくは。デンさんって、結構、なんか、間違ってないっていうか。あ、そう？はい。結構多分、賛否両論言われるでしょ。昔を知ってる人からは。いや、俺ね、結構でもね、意外と、好きなのよ。バーバー言われて、その、一人一人、手のひら返していく様を見るのが、結構好きなの、俺。怖い。いや、でもそれは、あれだよ、はい。自分が頑張って、はい、その、みんなが認めてくれるようになるっていう、うん、その様が俺結構好きなのよ。だから、はい、わざと？わざとというか、まあ新しいことをやりたいの、常に。常に新しいことをやりたいし、なんかいろんなチャレンジはしていきたいんだけど、はい、絶対批判はされるのよ。何かしらで、ね。動き方によっては。あ、それはチャレンジする人は必ず。うん、デンさんだけではなく。俺だけでもなく、うん、なんかその少しでも枠から確かにな外れたら、はい、絶対叩かれるし、批判されるんだけど、ね、まあだからそこで結果出すしかないから。結構そういう人、ま、身近に、そのデンさんとか、他の人とか見てて、確かにそうだなって思います。いや、そうだろ？最初、なんか、新しいこと始めようとすると、その姿じゃない、ちょっと待って、むずい言葉、待ってね。新しいことを始めようとすると、その前を知ってる人は、新しいことを始めた人を、一旦否定そうだな。して、その人が成功したら、否定をなくすじゃないですか。だってそれこそ俺が俺たちが2人から3人だった時とか、はい、まあ、もちろんお客さんはもうほとんど来なくなっちゃったしライブにね、うん、そもそもで、じゃあ結成します、3人で正式に組みますってなったら40件ぐらい誹謗中傷の DM 来たから、その何が面白いんですか、とか。今までのファンが、まあそうだ、だから愛が憎しみになるのが一番大きいからな。でもそういう人は結構あったな。まあでもそれくらいリンダからインフィニティの前の時はファンの方がいっぱいいらっしゃったんだ、ね。だし、多分愛されてたんだと思うな。うん。それはあったかもしれないけど、でもまあ今は結構みんなその戻ってくる人も結構、うん、いてくれるから、それやっといてよかったなと思うけどね。そうですね。その足腰、まあ俺の話ばっかりあれです。はい、お前どうなってくの？私ですか？うちだってどうなってくんだろう？私は、売れるんですけど。いやいや、もちろん売れると思うよ。やっぱ、私は、コンビで、もう一人の黒沢愛さんが。単発の方？単発の子役、子役の方。うん、単発の子役の方。はい、単発の子役の方が目立てるか、目立てないことが多いじゃないですか。私は。まあ、どうしてもな。そう。そんな時でも、その単発の子役の方は、子役の方、うん、それでいいと思うって言ってくれてるし、すごくその状況を楽しんでくれてるから、私たちは、二人でずっといけると思いますね。それどうなっていくの？例えばさ、どうなっていく？はい。まあ、賞レースで結果出すとかさ、はい、そうですね。タレントとして、じゃあ、はい、そこからこうテレビに走っていくのとかさ、はい、いろんなやり方があるわけじゃん。はい。それどうなっていくの？もう、もちろんコンビとして売れたいけど、うん、もう全然自分のことを優先しますね。いや、それはそれでいいと思うよ。はい、だってそれは、はい、子役の方が、はい、子役の方で、そう。結果を残すことができるから。子役の方も楽しんでやれるんだったら別に。では、テレビってこと？テレビで、そうですね。私はテレビ出たいですね。やっぱテレビ出たもん勝ちなんで。テレビって出たもん勝ちなんだよ、うん。あ、そうそうそう。あ、そうなんだ。それはでもあれだよ。はい、俺たちが、はい、
テレビ世代だからなんだよ、多分俺は。でもさ、うちだギリギリもう SNS、高校生の時とかさ、はい、中学校の時ってさ、もうあったんじゃないの SNS みたいな、 YouTube は。あ、めっちゃありました。YouTuber っていう名前もありました。触れてたわけでしょ、結構、そこに。うん、はい。日本エレキテル連合さんの YouTube と。へぇー。じゃあ、いわゆる YouTuber みたいな人はあんま見てないってこと？そういう。そうですね。あ、でも小6の時ヒカキンに憧れてボイパ始めて。ボイパ始めて、そうで、友達となんか、あの、ハイチュウ開封動画撮って、ハイチュウをなんか投げて口でキャッチし、ハイチュウキャッチ動画っていうのをこっそり二人で投稿したら、なんかソロキンっていう、ソロキンっていう、一年一組の、この半グレみたいな人にバレて、ばらまかれて、その動画見つかって、その、全クラスに、こう、内田が、とんでもないことやってるぞってなって。恥ずかしくて消した。はい、あ、じゃあ、それで YouTuber って道はなくなったってこと？そうですね。だから、私は YouTuber でも無理だなと思って。それで芸人になっていくわけか。そうです。そっからもいろんな夢を追いかけて、そっか。結果芸人になりました。デンさんってなんで芸人になったんですか？もっと分かってた？自分が芸人になる。俺はね、分かってたんだよ。だって幼稚園の時の同級生の太鼓さんと。小学生だ、小学生。すいません。お前、ウィキペディア見てこいよ、お前。ちゃんと俺たちの。知ったつもりでいた、もう、誰よりも。まあでも、お前、その、内田が芸人になるきっかけとは同じかも。うん、あ、本当ですか？うん、面白すぎた。ああ。やっぱそうなんだ、昔から？ありえなかった。ああ。何してたんですか？俺、小学校の時とか、うん、その時当時、平井堅さんの歌バカっていうアルバムが、小学校5年生ぐらいに出たんだけど、はいはい、それのパロディみたいなので、10曲ぐらいでアルバム作って替え歌で、それをクラスのみんな集めて歌ってたりして。かっこいい。かっこいいだろ。めっちゃかっこいい。で、今とあんま変わんないんだけど、だから。そっか。やってることあんま変わんないんだよ。だから、そうですね、もう、しおりみたいなさ、修学旅行のしおりみたいなので、はい、曲名を一個ずつ書いていくのよ。うんで、それをみんなに配って、え？で、その教室の後ろで、もう一人、俊也ってやつがいるんだけど、はい、そいつと教室の後ろで、二人で、で、いつも帰り道に、そいつ、俊也と家近かったから、はい、帰り道で、いつも作詞、作曲して、作曲をして、作詞をしてたの、ずーっと、うんうんうん。で、そのアルバムできたんで、で、歌バカがちょうど発表された時だったから、はい、で、絵描くのも好きだったから、はい、そのアルバムのジャケ写とかも平井堅っぽい顔で、俺書いて、うん、それをみんなでばらまいて、うん、ライブを やってたんですよ。すごっ。そういうことやってた、でも。エンターテイメント。エンターテイナーはやってたよ。あの時から。すごい。小学校5年生ぐらいの時やってたんだから。すごい。ああ、だからでも、俺とか、はい、まあ、太鼓もそうなんだけど、はい、ほとんどお笑い触れてないの、俺たちは。え、そうなんですか？うん。M1 を見てとかじゃないんですか？ M1 も芸人、うん、だ見てない年もあった、見てる年もあったと思うけど。へぇー。ああいうの見せよ。例えばそのめちゃイケだったりとか、エンタの神様みたいなのは、全部は見てないけど、うん、見てたけど、うんうん、それ以外はほとんど多分見てない。あ、オリジナルを楽しんでたってこと？オリジナルで結構やってたと思うな。すごーい。すごいですね。そういう幼少期だったの。意外と。俺もあんまこういう話する場所がないから。いやでも今後聞かれてきますよ、たくさん。嘘。知りたいですよ、やっぱ。あ、でも知りたくないか。ウーロンハイとパイナップルのソーダ割りください。私もでも、小学校の時、うん、お笑いクラブ作ってて。お笑いクラブ作ってたの？はい。お笑いクラブ作って、うん、カプセルってコンビ組んでました。カプセル？はい。内田はめっちゃあれだったの？お笑い好きだったの？私お笑い、番組は好きでしたけど、うん、M1 は、M12023 を初めて、最初から最後まで、見ました。じゃあ、その芸人始めてちょっとした時も見てなかったってこと？ほとんど。見てなかったです。私ね、ネタ嫌いとかじゃないんですけど、やっぱネタより、平場の方が爆笑できます。でもネタやってるわけじゃん。足腰元気教室としても、はい。そうです。でも最近、もうすごい楽しくなってきたんですよ、ネタ。あ、ネタすんのも。はい。それまでは、うん、その平場に出るための、なんか、チケットみたいな感覚。はーい。平場するために、ネタやってる。たら、ね、ネタやったらだって平場してもらえるじゃないですか。平場してもらえるな。はい
ぐらいの気持ちでした。だからメインがネタじゃなかったんだよ。あ、その当時は、昔はね。だから今漫才とさ、向き合ってるみたいなことでしょ。はい。はい、え、行きたい？やっぱ M1。え、そんな行きたくない。あ、そうだ。あの、無理ですからね。いや、わかんないよ。だってその、いやまあ、そう簡単ではないけど、もちろんな。そうですよ。なんか W とか、あ、W な。私は W の方が現実的に見れますね。だから頑張ろうと思える。W は行きたい。取りたいか。W は取りたいっていうか、決勝に行きたいですね。あー。あれでもなんかいいとこまで行ってなかったっけ？去年は準決勝。準決勝行ってんの？はい。すごいじゃん。すごい。でも、面白そう行ってるじゃないですか。まあな、そう今年な、行けたな。面白そうオーディション。2時一緒だったじゃないですか。一緒だったの？はい。で、私はもう、自分より、リンダからインフィニティに出てほしかった。なんか言ってたな、お前、そのオーディションの時からなんかそれ。はい、そう。それな、なんなんだその真意はさ。あ、もう分かってた。見えた。でもなんか言ってたな。はい。お前、ずっと、分かってるみたいな、はい。出るのはもう分かってるっていう。うん、私、分かるんですよ。あ、見えんだ。見える。特にやっぱ、デンさんとかの時の面白そうは、うん、ありえなかった。デンさん以外。デンさんたち以外。あもう、他見た時に。はい。っていうか、今年の、面白そうに出るべき芸人では、絶対あると思うし、みんな多分そう思ってたと思いますよ。まあ、そうだな、うん、まあ、やっぱその流れはあるけど、渡辺の。まあ、ウタラティちゃん行って、チャンピオンズ行って、ってなって。うん、まあ、なんかすっごいんじゃない？これ結構あんまないんじゃない？うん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 、だって面白そう出ても、うん、そのまま続かない人もめちゃくちゃたくさんいるから、うん、そういう意味でやっぱパーティーちゃんとチャンピオンズの功績みたいなのはめちゃくちゃ大きいと思うけどね、渡辺にとってね。確かに、うん、でリンダからインフィニティ、まあ俺は続けることができたからな。やっぱその3組は渡辺エンターテインメントの宝物だと思います、うん、宝物、うん、それ言ってってちゃんとな、うん、うん、ごめんな、お前が。なんか、今までとやっぱ違うのは、キャラものみたいなのはもちろんあると思うんだけど、うん、大崎さんとかさ、菅野さんってさ、はい、うん、地肩えぐいじゃん。はい。肩強いじゃん、やっぱ。うん、それがやっぱ渡辺っぽさってよりはなんか吉本の人とかとも、ちゃんと戦える肩持ってるのは、ああいう人がいるから、そうですね、渡辺もああいうとこやっぱ強くして、うん、たら、うん、でコントはやっぱすごいじゃん、渡辺はな。コントの。コント勢が。はい、コントはやる。だから、今、まあ、キャラものって思われてるけど、結構周りから。はい、この地肩勢が、どんどん強くなっていったら、渡辺はもっと盛り上がっていくんだろうなと思うけど。ああ、そうですね。割と、どこに出しても、ちゃんと生き残れる先輩方ですね。そうだよな。うん、みんな面白いよな。そういう人になりたいですね。そうか。頑張ります。いや、頑張ってほしいよな。うん、でもなんかあれだろ、はい。いい、なんかいい、はい、いい噂俺いっぱい聞いてるからさ、お前のさ。まあママーほら。これ今後活躍するの確定してるわけじゃん。え、ママスルーしないで。してた俺今。ママー、まあ、まあって言うから、うん、ママーって言ったら、パパーじゃん。あ、ごめんごめん。いけ、ごめんね、もう一回言って。まあって言ってください。まあ、まあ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 。ママ結構オーディション頑張ってるだろ、お前。パパーって。あ、ごめん。難しいよ、そんなお笑いされたら。もう、食べちゃおう。美味しそうじゃん。何味？うん、チョコ。面白いですね。楽しいですね、やっぱ、ジェンさんは。太閤さんの衣装あるじゃないですか。うんうん、紫の。うん、あれはデンさんが考えたんですか？俺が考えた。太閤さんって、衣装もデンさん考えられて、うん、芸風もデンさん考えられて。うんうん、だから、うん、俺がジョジョが好きだから、うん、てか俺ジャンプ系が好きだからさ。うん、てか まあ漫画とかアニメとか大好きなんだけど、なんかジョジョが好きで、はい、なんか太閤にキラヨシカゲのネクタイをさせてるんだけど、はい、太閤キラヨシカゲ知らないから。ジョジョ好きの芸人さんめちゃくちゃ多いのよ。うん、
だからどの現場、例えばすごい先輩方とか、もうその MC やるぐらい先輩の人とかと話してても、はい、いや、え、キラヨシカグリなんてなって、一応好きなのって、なって、だからその会話全くできないから、いや、はい、そうです、そうです。数3回と終わってくるの。そうです、そうです。透かしてるみたいな感じ。そうそうそう。広がんないの。そう。もう、野球のボールとかに差し上げてくださいよ。野球のボールの蝶ネクタイとかさしてあげてよ。野球ボール、はい、野球は大好きやねん。好きなんだもん、俺やっぱ、ジョジョとか。やっぱカリスマ多いからさ、はい。やっぱ、自分の、その今のリンダからインフィニティに会うには、うん、やっぱ、太鼓さんこういう風にした方がいいし、リナピッピはこういう風にした方がいいっていうのも、あるんですか、頭の中に。いや、でも、基本的に俺本当に自由は自由で、やってるはやってんだよな。だから。うん、だから、リナピッピーが、とんでもなく大喜利強いのよ。へぇー。やっぱね、ホームランやっぱ罰当てすんだよな。あ、そうなんだ。うん。何なんだろう。いや、わかんないんだけど。考えすぎないのかな。いや、多分ね、感覚が鋭すぎて、お笑いのロジックとか全くないんだけど、はい、感覚が鋭すぎて、だから長嶋茂雄みたいな、はい、パッコーンって当てれるから、でも下手したら、なんか、結構みんな、リナピッピー、なんか、言われるんだけど、モデルさんになって、芸人とか、やめちゃいそう、とか言うんだけど、うん、純度の高いお笑い能力あるから。すごー。はい。まあ、太鼓は太鼓で、やっぱ、リアクションとか、やっぱ、昔から面白いから。太鼓さん、マジ面白いですよね。あいつはおもろいなぁ。私、太鼓さん、突っ込まれたくて、しょうがない。太鼓さん、困ってあるのか。やるじゃないですか。やるな。あれ、レンさんよく笑ってるじゃないですか。面白い。あれめっちゃ面白いですね。やっぱね、でもやっぱ、時々思うんだけど、はい、なんかあんまり、あいつってその、ストッパーあんまないから、へー、なんか、平気で先輩とかに、うん、MC とかの人に、一発目からブチ切れるのよ。ああ。でありえないぐらい変な空気になる時もあるんだけど、ブチ切れすぎて。みんながマジ切れだと思って。マジ切れというか、テンション違いすぎてとか。で、一回その、アルピーさん一緒になった時に、はい、酒井さんが、太鼓に、うん、いやさ、なんか、その、いや、こいつはさ、って言われた時に、うん、全然いいじゃん。別にこいつはさ、みたいな言われた時に、こいつってなんすかって言って。いや、先輩だから、酒井さんの方が、先輩だから、こいつっていうのも、その成立してんのに、だからそういうあいつのやっぱその、早すぎる切れ方とか、やっぱ俺笑っちゃうんだよね。面白いですね。うん、早いんだ、とにかく。その時はかかってる時は早いんですか？いや、でもかかってないと思うな。なんか自然と、バーっていっちゃうみたいな。すごい。だまあ、今は、多分、まあ、俺がカリスマとしていろいろ立ち回ってるけど、うん、まあまあ後々あの二人の面白さでもバレてくんじゃないかなと思うけど、うん、まあ黒沢だってな、そうだろ、はい、そうです。黒沢のどこが一番好きだ？なんか面白くないところ。でも愛だな、それを言えるってやっぱ愛だよな、うん、面白くない、面白くなさすぎてもやっぱ面白いもんな。いや本当そうなんですよ。面白くないって面白いんですよ。面白なさすぎて、やっぱあいつおもろいもんな。そうそうそう。それやっぱすごいよな。はい。あいつって。そこやっぱ好き？好き。そうですね。でも仲良くやってんのよ、足腰は。仲良くやってますよ。それが一番いいよな。はい、これ遺産質問しますね。はいはい。ホストがゲストに差し飲み。ほろ酔いの勢いで聞いてみたいことを聞けるコーナーとなっております。なるほど。3個質問させていただきます。どうぞ。何でもいいですよ。何でもいいですか？でも結構喋ってない？いや、そうですね。こいつ全部ボケちゃうんじゃないのかな。おっとっと。かわいいやつだよな。はい。まず1個目。いいですか？うん、どうぞ。住所は？え、こら、お前、おいおいおい。代官山の一番高いとこ。代官山の一番。代官山一番高いとこか。空。空に近いとこ。空に近いとこ。お前、おい。空三丁目。空三丁目、2の8。わかるだろ、お前。なあ。ちゃんとする、ね。ちゃんと、お前、ちゃんとしてくれ。ちょっと、お前、ほんと振らないで。
もっと私普通にセンス書いたのに。もっと普通に書いたのに。ちゃんとやろ。はい。せっかくのさ、ほろ酔いだから普段聞けないことを聞くってやつでしょ。そうですね。ちゃんとやってよ、お前。いろいろあるだろ、後輩としてさ、先輩にいろいろ聞きたいことみたいなの。何でも答えるから、もう。本当ですか？後輩のためなら俺は何だってするよ。お兄ちゃんだなぁ。行きまーす。はい、ちょうだい。はい。服はどこで購入されていますか？うん、いやいや、どっち？お前どっちこれ？普通に。普通に。だって、多分今後聞かれることもないと思いますよ。カリスマとしての質問はされると思うけど、うん、その、私服のレンさんもカリスマみたいな服着るじゃん。ああ、そう、俺あんま変わんないな。衣装も本当に自分の好きなものを着てるかもしれない、ね。あと、デンさんって結構いつも同じ服着てるじゃないですか。え本当に。あの、多分いいやつを長く着る人じゃん。ああ、でも好きな、もう、季節によって、うん、もう好きなのずっと着ちゃうな。そう。だから、デンさんが、うん、あの、ジャージをパッチワークした上着着てるわ、と思ったら、あ、秋だな、と思うし。デンさんがセーラームーンの T シャツ着たら、うんうん、あー夏来たなーって思うし、あ、そのまあ俺で季節感じてるってこと、そう、あ、そうなんだ、うん、よかった。でもなんかお前の春夏秋冬に携われて俺は、うん、やっぱデンさんってその季節によっていつも同じ服着るから、うん、やっぱどこで服買ってんのかはやっぱファンの人とか気になると思う。でも俺結構やっぱリメイク好きなんだよな。あ、リメイク多いですよね。リメイクマジ好きなの。だってもうさ、うん、一点物なわけじゃんリメイクって、うんうんうん、だから、その、あんま被りたくないんだよね、人と。わ、なんかそこが、なんか、やっぱね、デンさんって別にカリスマ作ってるわけじゃないんだよね。ああ、でもそうかも。マインドがカリスマのマインドなんですよね。うん、心が。だから、本当に、リメイクで一点物みたいなのに、すごく惹かれちゃうし、うん、それを着たいなと思っちゃうから、うん、あの衣装も、まあ、いわゆるまあ、リメイクだから、うん、どこ探してもないのよ。ああ。あれはあれでしかない、みたいな。そうなんだ。そうそうそう。結構調べてるかも、うん、いろんなリメイクのお店、はい、まあ下北とかにもあるし、うん、原宿とかもあるけど、やっぱなんか人間もリメイクみたいな人好みますもんね。芸人やっぱオリジナル芸人みたいな、やっぱ東さんとかもそうだし、好きだな、東さん大好きでしょ。東とか俺もほんと大好きなのよ、うん、もう自分の思想が明確にあるやつがやっぱ俺好きなの、うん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 、なんでとか基本的にボケみたいな、なんかバックボーンがあって、はい、振りがあってとかの人ももちろん好きなんだけど、うん、こいつが言ってるから成立するよな、みたいなボケ方するやつ俺好きだから、うんうん、まあうちらもそうだけど。ありがとうございます。それってだってリメイクですね。リメイクボケ好きだな。うん、一点物。一点物ボケがやっぱ俺好きなんだよな。それはあるかもしれない。ね、だってうちらも服好きだろ、だいぶ。服好きです。うちはどこで買ってたの？私は野方の、うん、あの、古着屋さんでいつも買ってます。T シャツ屋さん。好きだな、お前。それずっと言ってんな。いや、そう、デンさんと一緒に来たいんですよ。ちょっと行こうよ、だから。うん、せっかく。行きたい。絶対好きだし、デンさんもそこ。好きだと思うな、俺。はい、なんか、好きだもん、お前の服装。え？嬉しい。好きなスポーツブランドのメーカーの、うん、あの、一緒に言ってみよう。うん、絶対一緒になるから。うん、せーの、せ、そうだ、そうだ、そう好きなさ、好きなさ、うん、好きなさ、あの、うん、靴のブランドよ。うん。せーの、ね、YKK。チャックの名前言っちゃった、YKK。チャックマン。3、2、1、終了なあ。はい。不思議だけど、ベロベロじゃない時もこれやってるからな。そう。不思議だよな。てか、これでしか会話したことない。してないんで、だから、今のが全てなんですよ。そうなんですよ。今のが全てだからな。それは、身のある話したことないな、うん。こんな話しか、こんな音でしか喋ってないんだから。でも、学びはありますよ。まあ、それを使ったりもできるんだけど。そうそう、それを使って私はやってるわけです。そうだよな。じゃあ、次の質問ね。渡辺ってやっぱおしゃれな人多いからね。そうです。てか芸人さん多いですよね、やっぱ。こだわり強いからな、みんなな。うん、お笑いの人はな。はい。はい。いきます。どうぞ。苦しいほど愛した女はいる？気になるでしょ。だって、あの、レンさんってカリスマだけど、うん、あの、エロを感じないんですよね。ああ。なるほどな。うん。
苦しいほど愛した女が、いやでもいるよ俺。へぇ。一人だけいるよ。本当に。本当に過去に、うん、いるいる。別に名前とか、うん、その時期とか聞かないんで、うんうん、その、別れた理由だけ教えてください。あ、別れたっていうか、でも付き合えてないわ。ああ、そうなんだ。うん、片思い？片思い。ちょっと待って、片思いの時ってさ、うん、一人称何になるんですか？我が知ら。じゃあ、デンさんが、我が知らは、とか言いましたら、うんうん、ああ、恋してるんだ。ガチなんだって思ってほしいな。わかった。でもいるな、一人だけ。俺もう、実らなかったのよ、結局な。うんうんうん、だけど、もう、俺別に、その、女性慣れてるとかうんぬんじゃないけど、はい、全然、臆さないと思って、臆さないの俺あんま女性に対して。結構ガツガツいけるのよ。基本な。だけど、やっぱその人の時とかって、もう全く何もできないの。ああ、そうなんだ。フル童貞マックス。ええー、で、それこそ、仲のいい、あの、スガちゃん最高ナンバーとか、うん、衣服一本道さんとか、浅井企画のね、うん、ミスター大冒険、うん、一緒に手伝ってもらって、うん、一緒に飲み行ったりとかもしたことあるんだけど、うん、俺があまりにも、うん、あの、できなさすぎて。嘘。そう。で、トイレ行った時に、トイレ出た時に、衣服さんが、うん、なんかたまたまトイレ来たんだけど、うん、なんか、その瞬間に、涙ポロポロって俺出てきて、何もできなすぎて。え、何の？いや、俺その子の前だけではやっぱカリスマになれなかったの。ええー。唯一な。すごっ。で、みたいなのはあったな。苦しいほど愛した女はいたかもしれない。すごー。うん。すごいですね。ちょっと、見たい、その、デンさん。何を？その時のデンさん。それはどっちで？今やってくださいできんです。待って。そう、あ、相手ハートみんな、俺。ちょっと再現して。見たいから。再現って何だ？いつものデンさんだったら、うん。乾杯。うん。乾杯。おいしい。シュワシュワ。シュワシュワ、うん、かわいい表現。ああ、こういう感じうん、みたいな感じ。じゃあ、その、苦しいほど愛した人やってください。うん。乾杯。乾杯。ああ、シュワシュワ。シュワシュワ、ね。おいしい。おいしい。飲む？あ、いい。ちょっとで、いただけ。美味しい。やば。なっちゃうってなっちゃう。つまんねえ、こんな人。つまんねえとかじゃないけどな。いやー。まあ、その人の前、そういう人の前だけは確かにカリスマで維持できないってやっぱ不思議なもんだけど。そっか。でもその人の前でそのデンさん出せないんだったら、ただ憧れてただけなんじゃん。いや、俺が憧れの感情抱くなんてほぼないんだけどな。え？憧れてる人っているんですか？マイケル・ジャクソン。かっこいい。俺やっぱ、あれなんだよ。うん。苦しいほど愛した人いますかみたいなのと同じで。うん。あの、マイケル・ジャクソン、伝説の2分2秒してる？もうほんと立ってるだけで、人がバタバタ倒れてくる。気絶してくる。すごい！知らない。それもう狂わせてんじゃん。俺もう狂わせたいの。なるほど、うん。自分が狂いたいんじゃなくて、もう自分狂わせたい。俺を見て、人々を狂わせたいの。だから実際に太鼓さんも狂い始めてる。狂い始めてるじゃん。リーナ・ビップもそうだけど。そうです、ね。もう狂い始めてるから、そういうことやりたいんだよ。俺でもハートミーの恋愛とかすごい興味あるもんだって。本当ですか？うん。恋愛はでも、したら面白くなくなっちゃうんで、やっぱイライラしちゃうよね。どれだってお前行くとの時中二。中二以来さ、恋愛みたいなのしてない？だって女子校で短大だったんで、もう女の子しかいなかったから、恋愛はできなかった。環境が整わなかった。環境が整わなかった？はい。環境さえ整えば。でも面白くなくなっちゃいそうって思ってんだ。だから。うんうん、じゃあ恋愛禁止？恋愛禁止。あの、足腰勉強室は恋愛禁止です。ちょっとアイドル以外聞いたことないんだ、俺。恋愛禁止やってるお笑い芸人。あとお母さんもお姉ちゃんもめっちゃ男に依存するんですよ。それを近くで見てたから、やっぱ女の人は恋愛したら面白くなくなるなっての。そんなことないって、お前。いや、もうめっちゃ依存してたのよ。私のお父さん、あ、じゃあお母さんとお姉ちゃんが。お母さんなんかもう、近所のお店を出禁になるぐらい依存し、うん、
依存しまくった。まあ、わかんない。はい、中身がわけわかんなすぎるけどな、それな。だからもうやめてんだ、それは。だからやっぱ面白くなくなる。面白い、やっぱ今は面白い自分でありたいので。あー、偉いな、でも、そこまで決めてんだ。はい。で、いつか解禁するかもしれない。あ、もちろん、30歳には解禁しますね。30までには ?30 以降。以降、え、お前、今いくつ今 ?23。え、もう7年捨てるってこともあ、でもだって、私、20代は自分のために行きたいですね。うわー。でもお前、恋って唐突だからな。恋なんて、その、落ちるもんだからな。あー、でもね、言うよね。うん。お前がいくら禁止しようが、本当に、ハートミーのこと大事に思ってくれる素敵な男性が現れた時は、いいね、もう止めらんないからな。え、だ、しかも、やっぱ止めようと思えば思うほど恋って燃え上がるじゃないですか。そうだよ。恋あるある。恋って炎上するもんだからな。そう。タイプの男性とか知りたいよ、だって。森山未来。ああ、いやー、わかるな、セクシーだな。なんか、うん、あれ、ベタだな、意外とな。は?謝って。そんなに悪いことしましたか?そこまで悪いことしてましたか、俺。目が、シューってなってる人は好きなんですよね。ああ、俺でも結構目細い。え、ちょっと眼鏡外してもらっていいですか?うん、まー。どれに?間違った。これ、カット&リターンで。それいいの。売って売って。なんでも購入するんだよ。購入するなよ。楽しい。確かに恋話しましょう今。あ、もう終わり?この回は。どんぐらい?確かに楽しかったな、恋バナ。そろそろエンディング入ってくる。そっか。なんだよ。いや、楽しかったよ、でもなんか。楽しかった。すごく、ちゃんと話せた気がするよ。いや、そうですね。初めて。初めてちゃんと喋りました。うん、お前の今年、今年の目標みたいに言っとくか。今年目標。うん。なんか今年はどうすんの?あの、電車に乗ってたら、うん、めっちゃ見られるぐらいになりたい。いや、南北線かよ。南北線かよ。南北線限定かよ、お前。いや、私南北線でって言ってないでしょ。言ってなかった、今。言ってないよ、私。ああ、そうなんだ。だから、電車で見られて、うん、声かけられるぐらいになるってこと?南北線で。いや、だから南北線って言ってないよ、私。あ、そうなの?いや、私、高輪って言ってないでしょ。その次はとかじゃなくて、高輪って言ってないでしょ。あ、そう、そうですか、はい。どんぐらい声かけられるぐらい有名になろうと。はい、有名になりたい。人に声かけられたいです。ああ、そう、やっぱ嬉しい。嬉しい、めっちゃ嬉しい。でも、もうそろそろなりそうだね。確かに、今年の目標としては最適かもしれないな。レンさんの今年の目標は?今年の目標?うわぁ、どうしようかな。苦しいほど愛せる女見つけることかな。バージン。誰が今誰がによるから。間違えた。間違えてばっかじゃん、今日お前。でもまあ、本当に、はい、まあ今年は俺らだいぶ勝負の年だから。いや、本当そうですよね、デンさん。そうだな。面白そう。の終わった1年間。そうだね。面白そうがきっかけで、この1年が始まったんで、はい、まあ、とりあえずは、うん、まあに、その認知を広めるっていうことと、やっぱ全国の信者を増やすことだね。とにかくな。かっこいい。あら、信者としての一言もらっていい?いいですか?うん。おとり。あ、ちょっと待って、どうなるんだ。ちょっと待って、何やってんの、お前。一人で。はしゃいで。一人ではしゃいで。どういう笑い方お前。ヒヒハハハ。いやいやいや。文字間違えたもん、悔しい。何言って、想定を知らない。私でいたい。想定何だったか分かんないんだよ、俺たち。スタッフ含め。何の想定で何を間違ったのか、誰一人分かってないから。そうか。はい。終わり。ありがとうございました、デンさん。いや、ありがとうございました。こんな終わり方でいいの爆笑終わりでいいじゃないですか。ありがとうございました。まあ、ハータミンとちゃんと喋れ、意外とちゃんと喋れる子だなっていうのはやっぱり再認識することができたんで。まあ、ちょっと、ハータミンにはちょっともう頑張ってほしいんで、まあ今後もいろいろ面倒をね、見ていかなきゃいけないんで、
まあ、どっかあと1年後とかに、もう一回2人で差し飲みとかできたら、なんかお互いこう、成長した姿でね、もっと深い恋バナできるんじゃないかなと思いますので、まあ、それをちょっと楽しみにしておきます。最後これだけ言わせてください。ジョーカー！